多くの芸人から笑いの神様と称されるほど、その才能が認められている松本人志。今回はそんな松本の芸人からの評価をたっぷり紹介していきます。剣道小林、現在芸歴は31年と、長年様々な芸人を見てきたケンコバですが、お笑い芸人を目指したきっかけはダウンタウンに憧れたからだそうです。憧れの芸人ということもあり、松本への評価はやはり高いようです。ケンコバは松本に対し、あるインタビューで、松本は視聴者が思っている以上に芸人にとっての神、芸能界で神様がいない時代もあったかもしれないが、神が存在する時代に生まれてこれてよかったと思う、神がいる時代はいいと、松本はお笑い芸人にとっての神のような存在だとコメントしています。ケンコバは学生時代から松本に憧れていたと言いますが、当時の松本は多くの中高生からすごい人気を集めていました。当時のエピソードに関してケンコバは、大阪の中学に通っていたので、ダウンタウンさんを見に行くと言って6時間目に女子が消えるという現象が起きていました。みんな6時間目をサボって2丁目劇場へ行き、ダウンタウンさんの劇場入りや出るのを見ようとしていましたと話すなど、学校をサボってまでダウンタウンを見たい学生がとても多かったようですね。そしてケンコバは芸人になってから、人志松本の滑らない話で松本と何度か共演していますが、滑らない話の収録中の松本に関して、次サイコロで松本さんの話す順番が回ってきたらもう話がないみたいな空気を松本さんからは感じたことがないと、松本の底知れぬ力を感じているようで、すごい人やなと思いますねと改めて尊敬しているようでした。またケンコバは後輩思いでもある点が松本が神である理由の一つと言っています。2020年コロナウイルスが流行し、多くの芸人が仕事が減った時、松本はツイッターで、新型コロナウイルス感染拡大の影響で収入が減った後輩芸人のうち、おもろいやつに対してポケットマネーから融資するプランを提示しました。小林にもこのプランに関するメッセージが届いており、これについてケンコバは、実は松本さんは関係のある全ての後輩芸人にこのプランを提案したと聞いたと言っており、素晴らしい、すごい、こういう人がいる業界にいられてよかったなと思ったと松本を称えていました。松本としては、自分だけいい思いができればいいというわけではなく、お笑い界全体が発展するようにどうすればいいか考えて行動しているのかもしれませんね。ケンコバが松本を神と話す理由にも納得ができます。小籔一豊、自身を一人前にしてもらい、知ってもらうきっかけになった番組が松本の滑らない話だと話す小籔。今でも滑らない話に出演する際は、僕はおもろい話をしようとか、視聴者の人たち、なんやったら松本さんによかったなと思ってもらえるように頑張ろうという気持ちで収録に臨んでますと小籔は語っています。そして名前が売れる前からお世話になっているという松本のお笑いへの姿勢に関して、このように語っています。松本さんはあれだけの能力と才能があった上で、自分を疑うし反省もするし、しっかりと準備をしている。若手からしたら、もうええやん、これ以上何を頑張ることがあるのと思っても、松本は現在進行形で反省と努力をし続けていると、松本に才能があることはもちろん、努力に関しても他の芸人と比べてすごいと称えています。また、テレビ番組のインタビューで、松本さんと共演して学んだことを聞かれた時に小籔は、お笑いということに関しては、平等でいらっしゃるというか、高みから見下ろす感じじゃない。ある意味、お笑いに謙虚な方やと思ったんで、その辺は学ばないといけないなと思いました。と答えていました。最近では、審査員のやりすぎだと、その権威性がお笑い界にとっての問題点だと指摘される事件がありましたが、松本はお笑い芸人が平等に評価されるように考えているとよくわかりますね。月亭方正、ダウンタウンのガキの使いやあらへんでで、30年以上レギュラーとして松本と共演している月亭方正、若手の頃からプライベートでも松本との交流は多かったそうです。方正自身もダウンタウンさんに出会ってお笑いの幅がめちゃくちゃ広がったと話していますが、ダウンタウンに大きく影響を与えられた芸人と言えるでしょう。そんな方正はあるインタビューで松本に対して、僕がこれまで生きてきた中で出会った紛れもない天才の一人、松本人志さんは100年に1人出るか出ないかぐらいの才能の持ち主ですよ。だからダウンタウンさん以外の人のところでテレビに出ていたら、僕も今とはかなり違う人生を歩んでいたんじゃないかと思いますと話しています。松本を天才と言い切っていることからも、方正の松本への評価がかなり大きいということがわかりますね。また方正はお笑い芸人としての松本の才能だけではなく、ガキ塚で企画構成も担当する松本の才能についてもこのように語っています。やっぱり松本さんは何かが違う、会議でも訳がわからんことを言いますから。浜田さんももちろん天才ですけど、松本さんはもう神の領域というか宇宙人やと思います。普段は芸人としての顔ばかり評価されがちな松本ですが、企画会議でもその才能が光っていると方正は証言しているのです。実際に一本グランプリやドキュメンタルなど、お笑いの様々なジャンルにおいて松本が企画に関わった番組が人気を
呼んでいますよね。現在は落語家としても活動し、すでに弟子もいるという方正。弟子には自身が松本から学んだ教えとして、恥をかいてもいい、汗をかいてもいい、一生懸命やれと教えているそうです。今なお松本はどんな仕事でも一生懸命に取り組んでいると方正は言いますが、松本の仕事への姿勢が後輩芸人に仕事に打ち込むきっかけを与えているのでしょうね。キングコング西野、現在絵本作家をメインとして活動しているキングコング西野、今は芸人としての活動は少ない西野ですが、芸人として松本人志が大好きで尊敬している先輩と語っています。そして西野は、松本さんは他の大きな影響力を持つ芸人とは明らかに異なる点があると話しています。それがソフトではなくハードを作っているという点です。続けて西野は、他の芸人が面白いことを考えたり発表することはゲームに例えるとドラクエやファイナルファンタジー、マリオを作っていくこととすると、松本さんはファミコンや Wii、スイッチといったハードそのものを作っている。さらにハードを作りながらスーパーマリオ的なソフトを作ることができる。一人で任天堂みたいなことをずっとしていると、松本のハードを作るという行為は他のお笑い芸人が行っていることと全く異なっていると語っているのです。さらに西野は松本の作るハードで本当にすごいと感じる点を2つ挙げています。1つ目にセット費がかからないことを挙げています。大喜利はフリップとペンでいけるし、滑らない話はサイコロ、写真で一言なら写真です。セット費がかからないので若手ライブでも引用されるし、お笑いが好きな中学生や高校生、父ちゃんも母ちゃんもプレイできます。本当にファミリーコンピューターみたいなことをされていますと、ものすごい説得力を感じる発言を残しています。2つ目に必要なものを極限まで減らしているので古くならないということを挙げています。西野はフリップの大喜利って古くなっていないじゃないですか。落語や漫才ぐらいの伝統芸能感がありますよね。5年後10年後に見ても古くならないようにしようということを松本さんはお笑いのハード面でやっている。フリップ大喜利は本当にすごい発明ですと、フリップ大喜利という古くなることがないジャンルのお笑いを松本の発明だと言って絶賛していました。自ら番組に出演して人を笑わせるのだけではなく、新たなお笑い番組を生み出すことができるというのは他の芸人にはできないことですよね。絵本作家として活躍する西野の視点からは、松本の企画構成力という点に才能を感じていたようです。島田紳助、クイズヘキサゴン2、行列のできる法律相談所など様々なテレビ番組の司会者として平成のテレビ界を牽引したお笑いタレント、島田紳助、2011年に芸能界を引退したものの、引退前はテレビ番組松新などで松本と何度も共演してきました。そんな紳助もテレビで松本の天才ぶりを語ることがしばしばあり、ある時にはダウンタウンが NSC1 期生の時に吉本から NSC に授業に行けと言われてダウンタウンのネタを見た、一組ずつ全員のネタを見たが、ダウンタウンだけ全然違ってズバ抜けていた、そしてその後明石家さんま、オール巨人が授業に行き、後で3人で話し合った時にダウンタウンだけズバ抜けていて全然違うと3人の意見が揃ったと回想しています。当時すでにテレビでは人気芸人だった明石家さんまやオール巨人などからも、新人の頃からダウンタウンは一目置かれる存在だったようです。まだ NSC 在籍時にもかかわらず存在感を示していたのはさすがと言えます。さらに紳助はダウンタウンの漫才、松本のボケが具体的に何がすごいのかこのように語っています。ダウンタウンの漫才はテンポが遅かった、そして俺はダウンタウンの漫才が一番おもろいと思う。続けて紳助はちゃんとできるのにそれを崩してリアリティを作っている、ピカソの域に入ってる、松本のボケなんてチェンジアップのようだ、まっすぐ速い球投げれるのにそこでワンポイントずらして投げる、そこで気持ち悪い笑いが起きるやんか、ああいうのってすごく高度な技術やんかと、松本のボケはすごく高度な技術であると分析しており、それはピカソの域だと松本の天才ぶりを芸術の天才を例に出して表現していました。またダウンタウンの漫才と自身の漫才を比較して、梅田花月の袖でダウンタウンの漫才を見てた時にあかんと、ダウンタウンに明らかに負けてる、これはやったらいかんと、集大を晒すだけや、すぐに吉本の本社や師匠のところへ行って紳助龍介は漫才をやめますと言った、だから漫才をやめる引き金になったのはダウンタウンやれと話しています。ダウンタウンの漫才に自分たちが明らかに負けており、それは自らが漫才引退に追い込まれるほど圧倒的だったそうです。そして紳助は松本には芸人としての凄さだけでなく人間的な良さがあると話しています。それは紳助の相方の松本龍介が2006年に亡くなった日のこと、紳助はその日に自身が司会を務める生放送番組オールスター感謝祭に出演していた芸人だと龍介を忍ぶ会をしていた、そこに感謝祭に出ていない松本が突然現れ、なんでこんなところに来たんと紳助が聞くと、松本は今日紳助さんが龍介兄さんが亡くなって絶対寂しいし悲しいやろうからそばにいようと思ってきましたと言ったらしいのです。それまで気丈に振る舞っていた紳助だが、松本のこの言葉を聞いて初めて大勢の芸人の前で涙を流したそうです。松本は芸人としての才能があるだけでなく人間的な素晴らしさもあることで多くの人間に慕われているのかもしれませんね。芸能界で松本と同じように天才だと言われていた紳助からもその才能を認められるのは本当に能力がある証拠ですね。ハイヒール、 NSC 大阪校の一期生でありダウンタウンと
と同期のハイヒール。ダウンタウンを若手時代から近くで見てきた数少ない芸人です。ハイヒールは若手時代のダウンタウンの売れ方に関してズバ抜けていたと評価をしています。ハイヒールの桃子は NSC に入りたての頃のダウンタウンを振り返り、みんな自分が一番面白いと思って NSC に入ってきたが、ダウンタウンを見て2位を目指した。1位はもう無理で、ダウンタウンには勝てないと思った。それも自分たちが松本と比べてすごく下にいるように感じた。ネタも見たことないようなレベルのものばかりだったとコメントしているのです。当時上方漫才コンテストや ABC 漫才落語新人コンクールで賞を受賞していたハイヒールですら、松本と比べてすごく下にいると感じたそうですね。またハイヒールのリンゴは同期の中で圧倒的なスピードで売れたダウンタウンに関して、人があんなに駆け抜けて売れていくのを後にも先にも見たことない、入った時からちょっと群を抜いてましたけど絶対売れるだろうと思って売れた売れた売れたみたいな感じですと、同期の中でもダウンタウンは群を抜いていた存在だったと言います。そしてリンゴは後輩芸人との対談で、同期のトミーズが10人中9人のお客さんを漫才で笑わせたいと言っていたのに対し、ダウンタウンは10人中1人だけ自分たちの漫才を分かってくれればいいと言っていたと当時を回想。続けて、若手でありながら自分たちのスタンスを崩さず貫き通したところがすごいと語っていました。同期とは若手時代からお笑いに対する考え方も異質であり、それが爆発的に売れた理由になっているのかもしれません。現在もダウンタウンと共演するのは緊張するというハイヒール。若手時代から近くで見てきたからこそ、その存在の大きさをより強く感じ取っているのでしょう。浜田雅俊、最後は松本の相方浜田雅俊。松本とは小学校からの同級生であり、その仲は50年を超えています。今やテレビでも見ない日はないほど人気となったダウンタウン。デビューから40年以上芸能界を共に歩んできた浜田ですが、松本には特別な思いがあるそうです。ある番組で若手時代の浜田は、お笑いだけで芸能界で最後までやっていくのは無理だと思っている、なぜなら相方が偉大すぎるからと話しています。浜田は相方の松本が偉大すぎるあまり、自分の力では芸能界をお笑い一本でやり抜くことは難しいと感じていたようです。そして当時から松本の天才ぶりを隣で感じていた浜田は、松本がいるから俺はお笑いをやっている、松本がすごすぎて自分がしょぼいことをしていられないので、一生懸命人のさばき方、トークの入り方、ツッコミの仕方などを勉強していると話しています。今では様々な番組で司会をこなし、ツッコミ芸人の先頭に立つ浜田ですが、若手時代には天才松本人志の才能を生かすためにたくさんの努力をしていたことがわかりますね。松本の才能を隣で見てきたからこそ、今の芸人としての浜田があるのかもしれませんね。若手時代は松本がいるからお笑いを続けていると語っていた浜田ですが、今では松本に対してどのような思いを抱いているのでしょうか。ある時ダウンタウンナウで指原莉乃が、ダウンタウンさんはお互いをどう思っているんですかと質問しました。これに対して浜田は、ダウンタウンは松本の才能でここまで来てるから、そこはリスペクトしてますよと正直に松本への思いを回答。さらに続けて、指原から松本が映画監督として活躍していることに対して、私が相方だったらちょっとは嫌だなと思うが、そんな気持ちにはならないのかと聞かれると、浜田は全然ない、それは俺にでけへんことやからと、松本の才能は自分にはないものだと松本の能力を認めて尊敬しているようでした。ダウンタウンはお笑い界に大きな発展をもたらし、多くの芸人に影響を与えてきましたが、ダウンタウンは松本の才能でここまで来たという浜田の言葉からも、松本の才能がいかにすごいものなのかわかりますね。今回は松本人志の芸人からの評価を紹介しました。他にも松本人志の天才的な返しも紹介しているので、ぜひ見てください。最後に、この動画が面白かった方はチャンネル登録だけでもいいのでお願いします。それでは皆さん、さようなら。